何ポーンって。あ、いや、こっからジャンプしたら飛べないかなって、スーパーマンみたいに。無理だよ。真面目、夢だよ夢。もし俺がスーパーマンだったらさ、母さんも助けてあげられたのかもね。なんてね。かける、やっぱり少し変。あ、俺さ、今度の土曜日東京の友達に会うんだ。男だけだけどね。ダメ。え、なんで。なんでって。会うのやめろよ。なんだよ諏訪まで。俺らと遊べよ。は？え、何急に。なんで俺らに話してくんねえんだよ、悩んでるくせにさ。何悩みって。お母さんのこと。なんで知ってんの、ナホから聞いたの。まあそんなもん。そんなの諏訪たちに相談できるわけないじゃん。大事な友達だから、みんなでいるときは笑っていたい。大事な友達だからこそ話せよ。辛いなら辛いって言えよ。俺もみんなも絶対お前を助けるから。俺らだってカケルが悩んでること知らずに笑ってたくないんだよ。死にたいって考えたことある？あるよ、毎日思う。なんで？全部俺のせいなんだ。俺が母さんとの約束破ったから。俺が面倒くさいって思ったから。俺のせいで。面倒くさいなんて誰でも思うよ。俺だって母ちゃん毎日うるさくて、勉強しろだの部屋片付けろだの毎日めんどくせえって思ってるよ。そんなの当然だろ、普通だろ。なかける。でも違う。これはもう何も後悔すんな。お前は悪くない。かけるにどう思われるかじゃない、伝えたい、あなたが必要とされてることを。かける、死なないで。かけるを失いたくない。私もかけるのことが好き、好きだから。絶対にいなくならないで。返事いらないって言ったのに。ありがとう。スワ泣いてんじゃん。泣いてねえし、花粉症。カケルはいつも笑ってる。ほら、出会った時からあの笑顔で。鼻出てるよ。けど、笑顔の奥の寂しさに私は気づいていなかった。本当の笑顔をカケルに、いつか。いや。お兄さんはとんでもない大嘘つきです。スケベで変態でシスコンでロリコンで、その上ド M で、会うたびにセクハラばかりして私を怒らせて、いつだってお人よしでおせっかいで、鈍くて理不尽、優しくて、いつもいつも私を惑わせて。そんなあなたのことが好きです。綾瀬。はい。ごめんな、俺好きなやつがいるんだ。バカ！お兄さんのバカ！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 どうして私じゃないんですか？結婚してくれって言ったくせに、あんなに何度もセクハラしたくせに、私と付き合ってくれないと、ぶち殺しますよ。
ダメだ。お前とは付き合えない。もう。ああ、どうした？神の詳細もわからず、奏さんのお世話をすることしかできない私ですが、これからもおそばにいてよろしいでしょうか？え？まあ。本当ですか？え？そんなに嬉しいか？はい。そうか。好きです。あら、大変です。大丈夫ですか？っていうか、お前今。好きです。1ヶ月も未読ってさ。泉を追いかけてきたわけじゃないから。俺、夏目のことが好きだ。私も。うちと付き合ってください。ごめん、今は野球に集中したいんだ。うわ、